栗本皮膚科クリニックのまーちゃんです。まずカードを置いていただいて暗証番号で登録しようとしましたが、番号を忘れた、人に見られたくないという時は顔認証にしてみましょう。マスク着用のままで認証できます。過去のお薬の情報をこちらで共有してください。健康診断の情報もこちらで見ることができます。高額医療や限度額を利用されている方、こちらを選択していただくと手続きが楽になると思います。カードの取り忘れにご注意ください。